車、星さん。機械に育てられた人間の主人公は自分の育ての親の機械が機能停止したことから人間を探す旅に出る。そこで過去に人間と機械が戦争した後の終末の世界だということが判明。機械はアシモフの三原則が働いているので人間に対して危害を加えることは不可能だが何らかしらのウイルスに感染した機械は人間に反旗を翻して人間を殺すことができるようになってしまう。そんな中、実は主人公はアルマと呼ばれる特別な人間であり、アルマだけは例外的に全ての機械の死者選択の権利を持ち合わせることができる。わずかに生き残った人間軍は最後の望みをかけて、人間 VS 機械の戦争を終わらせるためにアルマである主人公を引き連れて機械の生産拠点である本拠地に強襲に向かうというシナリオ。終わりまでのシナリオができてからの連載スタートなので、無駄な引き延ばしシーンが一切存在せず最初から最後まで一気に読み終えることができる。何も知らない浦島太郎である主人公の目線から物語が始まるので作者が描く終末の世界観や設定にどっぷり浸かることができる。オチのこの手の嘘つきな機械系 SF が好きな人なら納得の、ああ、そうなるよねといったオチがディモールトでね。ポイントは人間に対して危害を加えられない機械がなぜ人間に危害を加えられるようになるのか？なぜそれが伝播するのか？なぜ主人公だけは特別な人間なのか？といった部分が悶芸鳥肌が立ちます。超絶おすすめ。